あ、質問コーナーからいきますか。そうですね、食べながらみたいな。地球グミ最初に食べなかったんですね。あ、そうね。昭和のお母さんの化粧品みたい、うん、でも美味しい、うんうん、美味しい。え、何ですか今。目の部分、ここの、あ、そう、ここなんか異物が入ってるのかと。皆さんこんにちは、ワンルームです。今日はゲストの方にお越しいただきました。じゅん33です。こんにちは。佐賀で、あの、TikTok クリエイターをやってます。じゅん30です。今日はちょっと質問コーナーをしていきたいと思いますので、はい、いきたいと思います。じゃあまず身長は。身長は 159.5 センチです。あ、そうなんですね、はい、あの、もう40代過ぎたらだんだん縮むんですけど、私も朝一測って、あの、縮まないように頑張ってます。あ、ワンルームさんは。は161センチになります。あんま変わんないですね、うん、平均的な、はい、身長になってますね、はい、じゃあ動画を投稿し始めたきっかけは何ですか。私はブログ、ほんと17、8年前にブログを始めたんですけど、動画の方に本当は興味があって、うん、で TikTok が流行りだしたじゃないですか、うんうんうん、で最初はね、こう踊るやつとかやってたんだけど、ある日食用チョークっていうのを噛んだら、それの反響がすごくて、うん、それからなんか、あの、食べ物系っていうか、 あんまり本当素人なんで音質は気にしてないんだけど、うんうんうん、こんな食べ物あるよみたいなのをご紹介したくて、今は続けてます。まあ主に TikTok かな、うんうん、はい。結構佐賀の食べ物とかも紹介されてますね。そうですね、あの、田舎なんでこういうのあるよっていう、うん、もう佐賀バズれっていう佐賀のために本当に、そうそうそう。ワンルームさんきっかけ。わー、最初はインスタで、あの、海外の方のその食べる動画の切り抜きが出てきて、うん、すごい音がいいし、食べ物もやっぱ日本にないものすごいなって思って、それをずっと見てて、それをきっかけに YouTube も見出して、で、あの、日本でも動画アップされてる方をちょこちょこお見かけしてて、うん、地球グミ食べてみたいなって思って、うんうん、それがきっかけで動画を始めてみました、ね、食べたいっていう興味。そうです ね、ここどんな味がするんだろうっていうのを興味で。そうそう、美味しくてもまずくてもね、そうそうそう、食べることが経験はい、うん、食べるの大好きですね。どれぐらいですか、 TikTok。 TikTok 4年か5年ぐらい、ちゃんと見てないんだけど、昔は本当に分からずにこう踊るみたいな変なスタイル、変なスタイル、うん、自分の
コンテンツを見つけるまではもう試行錯誤結構したかなと思います。でもその試行錯誤してる時の投稿もまんま残してるので恥ずかしいけど、ね、初期の頃って恥ずかしいよね。恥ずかしいでもそこをそのまま残すことがまた、ね、皆さんに見ていただけますよね。そうですね、うん、そんなとこ、はい、ありがとうございます。じゃあ活動のことを誰かに話してますか？私はまあ家族は知ってますね。隠してる人っていうのは特にはいないです。まあ職場の方でもこう応援してくれてる、うんうん、なんかそういう職場の雰囲気もいいので、うんうん、すごくやりやすいです、はい、私はこう誰にも、まあ、主人がいるんですけど主人にしか言ってなくて、うん、もう自然にバレるのを待つかなっていう感じですねいやでもここからしただけだったら本当絶対分からない。分かんないですよね、うん、他の動画の方見てもやっぱ分かんない。分かんない。結構みんな一緒に見えますよね、うん、本当にこの歯がちょっとコンプレックスでちっちゃいのがこれが嫌でちょっとあんま喋りたくないなって思ったんですけど。歯がね、うん、私も今ね言っていいのかな、差し歯の治療中なのでちょっとね、差し歯の色だけちょっと違うんだけど。そうですね、うん、でもあんまりにって笑わないようにしてます。好きなお菓子は何ですか？あ、好きなお菓子やっぱグミッツェル、うん、やっぱ美味しいですよね、うん、そう、なかなか買えないんですけど、うん、でも最初に食べた時の美味しさびっくりしませんでした、うん、本当にあれも本当その辺で売られたら逆にねこう希少価値がほら下がっちゃうというか、うん、グミッツェルはもう今のままであってほしいうん、今の地位でそう、うん、っていうぐらい本当に一回食べてみてほしいですよね。いやこれはぜひちょっとお高いですけど、うん、食べてほしいですね、うん、結構ふわふわ系のお菓子も食べられてますよね。そうですね、マシュマロが好きで泡花雪っていうあの白いマカロンみたいな、うん、あれギモーブなんですけどあれがすごい美味しくて、私小さい時マシュマロなんかダメだったんですよ。なんかお茶菓子でそういうのがあってフローレットとかね、はい、もうそうなんだけど仏壇に備えるようなお菓子のイメージがあって、うんうん、こうモフモフするじゃないですかマシュマロ、はい、だからね苦手だったんですけど硬いものがお好きだから。そうそう、なんか硬いものを食べてたらどんどんこうリクエストとかねが多くてだんだん硬くなっちゃってるんだけどそれ苦手な食べ物ありますか？苦手な食べ物ないかな。なんか食べてあやっぱこれダメだわみたいのは、うんうん、今のところねない、だからタイヤグミを買ったんですよワンルームさんね過去に食べてるけど、はい、あれはちょっとダメでしたね、うん、ダメって感想を聞いたんでちょっとそれがランクに移るかもしれないです。確かに、はい、何かありますか苦手の？苦手の普通に納豆が食べれないんですけど。そうなんだ。やっぱタイヤグミはちょっとダメでしたねASMR の人ってほら他の人の多分動画も、ね、うんうん、見てますよね。見てます見て、めちゃくちゃチェックしてます、うん、私もガンガン見てあ先にやられたわとか、うん、なんか思ったり。でも誰が早かったらとかいうのはあんまりね、うんうん、意識はなくてこう美味しいよっていうのが伝わればね。そうですね、全然。そうそうそう、また2人でね、うん、いろいろ食べたいです、ね、やりましょう TikTok ライブね、いいですねもう老眼で、ね、コメントがね見えないんですよねこうやってスクロールするじゃないですか早く、本当なんか見えなくてもう上に行っちゃうんですね。そうね、ライブの終わり方も分からなくてこうどこ押せば終われるんですかって皆さんに聞いて終わったみたいないやおばちゃんなんでね TikTok とか結構おばちゃんっていうだけであのちょっといじられちゃったりするんだけど、まあ、それでもねほら見てくれるっていうか ね、うんうんうん、ね見てくれたらそれでいいんで。だって今8万人ぐらい。そうですね、すごいですよね、うん、私もそこまでなるとは全然思ってなくて。チョークから一気に伸びたんです。そう、食べ物にみんな興味あるんだなって思って、ね、食べる動画が多いのはなんかね、うんうん、そういうことっていうか。そうですね、うん、大食いとかも結構見られますもん ね大食い見て私も夜ご飯食べたりします一緒に食べてる、私もいっぱい食べるって思うのうん、どなた見てます？赤坂さんって知ってます？女性のレジェンドみたいな。でラーメンを、ね、一生懸命食べてね、うんうん、メガネをラーメンの中に落としちゃうで見たい。そ そう、それ、私そういうの大好きで、うん、結構マックス鈴木さんとかよく見ます。あ、見ますね。見ます、うん、きつそうな顔を見ながらそういや運動とかしてるんですか？してます、うん、あのソフトバレーボールを4人制の うん、あれを週に2回やってるかな。もう家で筋トレやってます。うーん、ちゃんとこう体を動かす習慣
をつけてます、うんうんうん、何かやられてますか？私何もやってない。本当によくなんかさ、そんだけ食べてよく太らないですねとかね、コメントとかいただくけど、動画以外であんまお菓子を食べないようにしたりとか、うん、私はまとめていつも動画撮ってるので、週1回日曜日とかにも 3,4 本ぐらい、その量も食べるわけじゃないので、だからかな、はい、準備が大変だった動画ってありますか？なんかありますか？私あのお菓子作る動画での地球グミとかワックスボトルキャンディー作ったんですけど、 あれももう何十回ぐらいかその配合とかを試して、でようやくできたのをアップしたので、それまでがすごい大変でした、うん、あ、作る系はまあ時間もかかるし、はい、なんか撮る場所もほら変えるから、そうですね、あとね、そのせっかく何日かかけて作って出来上がったの見たら全失敗してたとか何やってるんだって思いますよね一番音が好きな食べ物は何ですか？音だけでいくと食用チョークですよ、ね、うん、やっぱあれはいいですよね、うん、味はね、うん、味はちょっとダメなんですけど粘土みたいな、土みたいななんて言ったらいいのか、なんか資材系、資材系、うん、でもほらロシアとかほらチョークの山みたいなのがあるんですよ、うんうんうん、へえ、そこにもかじりついてる女性とかいて羨ましいってなんか思っちゃう佐賀にそんな山ないかもなんか他にありますか？マシュマロがやっぱり好きですね、ジュワーってふわしわって、そうですね、あの音が好きですね。作ります？マシュマロ、そうですね、何回か動画で作りました。すぐ固まりません？あれそう、ね、急がないと逆に、 そうそこが大変ですね食べ物以外の趣味は何かありますか？結構最近子育てが落ち着いてきたんで、うんうん、夫と二人で日曜日のお昼に絶対ランチに行くんですよね。なんかそれがまあ楽しみっていうか、二人でこうゆっくりしましょうみたいな、一生懸命してる時ってもうお互いの嫌なとこしか見えなかったりとかするんだけど、うんうんうん、でも気づいたらこうね、子供たちは巣立っていくし、うんうんうん、私たち取り残されてるしみたいな。だから今春先だとあの登山とかもたまに一緒に行ったりします。なんか趣味ありますか？最近あのダイヤモンドアートにハマってます、ちっちゃいビーズをこうつけてって、うんうんうん、絵を作っていく、まあ、TikTok でも流されてる方いる、なんか、見ますよね、プチプチ音がするんですよ、うんうん、なんか楽しそう、見る方も見入っちゃいますよね、はい、あれね、そうそうそう、夢中で黙々と一人でやってます私とかもすっごいこうやってるんだけど、こう我慢できずに、なんか小学生の時とかリコーダーとかこう練習がある時も途中までピーピーピーって吹いてるんだけど、たまらなくなってピーとかね、鳴らしたいっていう、そういう衝動に駆られちゃって。なんかやらかした話。やらかした話は動画にはでしないんだけど、結構失敗してしまった時もこういう風に食べ物をセッティングして、うん、まあ、撮るだけっていう時に、うん、ちょっとこうほらこういうコードとか、うん、なんか見えないけど結構コードとか撮る時あるんですけど、うん、そこでこう自分がこうそれを引っ張っちゃって、うわ、うん、その時は本当になんか泣きますよね。泣きます。あれはもうすっごいおちょこちょいなんですよね。あ、そうですか。うんって感じ本当にもう自分でやってると顔が怖いとかね、あのよく、普段ほらあんまりニコッとかしないんですよね。たまにはこう笑顔で食べてとか、あ、笑顔で食べるって難しくないですか？難しいですね歯むき出しでこうほらそんなんね、ちょっと一回私もスローで撮ってることがあって5分ぐらいのはずが40分とかになっててゆっくり食べてる、それもなんかもったいないと思ったんで、もう普通の速度に戻す、めっちゃ頑張ったんですけどダメで、そうよね、なんかうまくいかないよね、あれ、そういかないです、早くしただけじゃなんか、はい、やっぱ音質とかも変わっちゃうんで、うん、あれもショックでしたね確かにそんな感じ、はい、一旦終わりますか、はい、ありがとうございました。ありがとうございました、はい、チャンネル登録もお願いします。私本当あんまりやってないぜひあのあ TikTok で見ていただければ、はい、リンク貼っておきますので、はい、よろしくお願いします、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。